こんにちは。届きました。ちっちゃ。手のひら2個分ぐらい。余裕でキャリーバッグにも入りますね、これ。はい。4本。1、2、3、4、5本だった。5ピースなんこれ。4ピースって言うんかな、これが。で、トリセツも入ってました。早速組み立てていきたいと思います。はい。適合ルアーの重さ2から 8g。ラインは3ポンドから6ポンドみたいですね。雷注意。このパックロットでございます。短いですね。マスレンジャーより短いんじゃないか。これ5ピースなんですよ。今回もマチャさんにいただいたワームでやりたいと思います。お、釣れた。釣れた。やったー。めっちゃ楽しかった、この竿。やばい。楽しいな、この竿。なんかマスレンジャーとはちょっと違う感覚ですね。マスレンジャーよりちょっと硬くて、めっちゃどんどん来る感じ。お、食った。抜けた。いや、食ってるわ。おっしゃ、これはアジア。おりゃー。やったー。アジ。結構いいサイズ。連れ出してきたなぁ。お、マジ？入れ食いやん。よっしゃ。おっしゃ。楽しい、この竿。めっちゃブルブルくる。シーバスが俺のアジを食おうとしてる。ちょっと待って。シーバスに食われる。あ、バレた。うわ、ミスった。回収しとけばよかった。てか、泳がせようかな。はい。食った。あ、でもまだ胃袋に入ってない。これ合わせていいんか？いや、まだだな。あ、まるちゃんさんの方に走ってっちゃった。まだ食い切ってないっすよね、それ。嘘。なんで即合わせした方がいいんですかね？またなんか出てるな。食ったんちゃう？よっしゃ。かかった。いや、取れた。いや、取れた。いや、取れた。取れた。
ワールドカップ好きです。僕も大好きです。ワールドカップ大好き。めっちゃ楽しい見るの。ちなみに僕の好きな選手は三笘選手です。王道すぎ。さっきまでアジいっぱい当たったのにな。やんのかね。お、釣れました。めっちゃ明るいですよね。あ、落ちた。あー、最悪や。いつも落ちる。イエイ。あ、マイタさんありがとうございます。